平成27年7月に引き付け人事異動の発表を行います。知事、よろしくお願いいたします。はい、どうぞよろしくお願いいたします。お手元に資料をお届けしているかと思いますけれども、ご承知の通り、平成27年度は県の総合計画の最終年度を迎えてまいります。いよいよ残された期間1年だけでありますので、具体的な成果を目指して引き続き全力を注いでいかなければいけないと思っております。そしてまた平成27年の年度という年は、ご承知の通り、次の総合計画の策定に向けた準備を進めて、いかないといけない年でありますし、また国の地方創生の流れを受けて、地方版の総合戦略もこれ、関係機関団体の皆様方、市や町の皆様方と連携を強化しながら、しっかりしたものを作り上げていく時期になってまいります。従いまして、そうしたことを睨みながら、組織立てをどうするかということを考えてまいりましたけれども、やはりこれまで総合計画の推進に、組織を挙げて取り組んできたところであります。できるだけ、これまでの取り組みをですね、成果に結びつけるという意味では、推進体制もあまり大幅な変更というのは好ましくないものとこう考えているところでありまして、比較的小規模の改正人事異動になったのではないかと思っております。いずれにいたしましても、人や産業、地域が輝く長崎県の実現のために、残された期間、まずは全力を尽くしていくということ、そしてまた地方創生の流れの中で県民所得向上対策、移住戦略の推進、少子化対策等に取り組んでいくという年になってまいります。そういった中、組織的な改正内容でございますけれども、一つは文化観光物産局という局を部内局として設けておりましたけれども、これを文化観光国際部ということで独り立ちの部にいたしました。そしてがんばらんぼ国体がんばらんば大会が一応終了いたしましたので、これから引き続きスポーツ振興についてはやはり継続して力を注いでいくということで体制の整備をいたしました。そのほか教育委員会制度の改革への対応、そしてまた平成28年度に開催されます年輪ピック、この推進体制の整備を進めたところであります。いずれにいたしましても、これまでの職員の経験等を生かした組織力等を生かし、適材適所の人事配置に努めてまいりたいと考えてきたところであります。それから従前から女性の積極的な登用について、申し上げてまいりましたけれども、部長級というのはこれまでも申し上げてまいりましたように、なかなか一挙に増やせるというような状況ではございません。ただし課長職あるいは課長補佐職等にはですね、これからますます活躍の場を拡大して、いただきたいという思いもございまして、女性の積極的な配置に力を注ぎました。そしてさらに若手女性職員、これはいろんな仕事を経験していただくと、将来の幹部候補生として頑張っていただけるようにということもございまして、本庁に配置をいたしまして、多様な職務を経験していただくような工夫もいたしたところであります。そのほか市や町との連携強化あるいは人事交流の拡大に努めますとともに、民間の研修等にも引き続き取り組んでいきたいと思っております。で、人事の主なものについては、これ資料差し上げてありますね。
お手元に資料をもうすでに、差し上げてありますので、読み上げることは控えたいと思います。移動の規模でございますけれども、昨年が1283人、今年が1308人と、まあ、ほぼ昨年並みの規模になっておりますが、先ほど申し上げましたように、国体、がんばらんば国体、がんばらんば大会の終了に伴う移動が含まれておりますので、そういう意味では昨年並みぐらいの移動規模になっていようかと考えているところでございます。それから特に、今回さまざまなご議論をいただいてまいりました、佐世保児童相談所の件でございますけれども、さまざまな課題のご指摘等もいただいてきたところでありますけれども、相談体制の強化を図り、また人事の刷新に力を注いだところでございます。具体的にはその24時間勤務体制を確保するための人員増として、寮児相2名ずつ増員を行っておりますし、そして人事もですね、29名中16名の人事を行っているところでございます。これから具体的な、課題に適正に対応し、県民の皆様方の負託に応えられるよう全力を尽くしてまいりたいと考えております。私からは以上でございます。ありがとうございました。平成27年4月1日付の教育委員会事務局人事異動及び組織改正を発表させていただきます。この度の人事異動におきましては、長崎県総合計画や第2期長崎県教育振興基本計画におきまして、長崎の明日を開く人、学校、地域づくりの実現に向け、教員が子どもたちと向き合い、子ども、保護者、地域に信頼される学校づくりを推進し、子どもたちが夢と希望を持ち健やかに成長できる教育環境を整えるため、適材適所の人事配置を基本に行ったところであります。再任用者を除く異動数は課長級20名、課長補佐級27名、係長級43名、一般職員53名の総数143名となっており、平成26年度の145名とほぼ同規模の異動となっております。なお、係長以上の女性職員数でございますが、前年度と同数の20名ですが、係長以上の職員数が、まあ、組織改正等によって少なくなっておりまして、197名から188名に減少しているため、女性管理職の割合は 10.6% から 11.8% と 1.2 ポイント上昇しております。今後も有能な女性職員について積極的な登用に努めてまいります。また今回の組織改正におきましては、長崎がんばらんば国体の終了に伴い、競技力向上対策課を廃止し、体育保健課内に競技力向上対策課を設置いたします。競技力向上対策課が行っておりました競技スポーツの振興及び競技力向上対策の企画推進調整に関する業務等につきましては、競技力向上対策班へ移管をいたします。なお、知事部局に設置された子ども育成総合検討会議等の事務を行うための職員を義務教育課の児童生徒支援室に1名増員をいたしました。また専門性の向上のため、長崎及び佐世保の児童相談所の研修員この先生たちを派遣しておりますが、これまでの1名ずつの計2名から来年度は佐世保児童相談所の研修員を1名増員し、計3名とするとともに、新たに児童生徒支援室に知事部局から社会福祉職員1名を研修員として受け入れ、知事部局との連携強化に進めてまいります。なお、主な人事異動はお配りしている記載のとおりでありますので、省略をさせていただきます。私からは以上であります。まず佐世保事件の、人事異動の件なんですけれども、まあ、だいぶ大幅な、人事異動になっておりますけれども、この狙いとこの新体制に期待することについて、知事、
ご直感をお願いします。これまでの外部委員の皆様方を含めた検証作業の中で様々な課題が指摘され明らかになってまいりました。非常に重大かつ深刻に受け止めているところでありますけれども、非常に大切な業務を担う組織でありますので、これまで検証作業の中心となった職員を所長に配置いたしました。そしてまた職場自体の雰囲気を含めてですね、しっかり変えて、危機意識を持った業務の推進に力を注いでいく必要があるとこう考えまして、外の規模になりましたけれども人事異動を行ったところであります。で、合わせてまた他の機関との連携を進めるという面でも、佐世保市さんから交流職員1名の派遣をいただく、そしてまた教職員の配置の増も1名増やしたところでございます。いずれにいたしましても県民の皆様方のご要請にしっかりと応えることができるように、全力を挙げてまいりたいと考えております。あと女性職員の登用の件なんですけれども、実際に具体的にその課長級ですとか課長補佐級にどれぐらい配置して、まあ、この登用によってどういった効果を期待されているかというのを教えていただけますか。期待する効果というのはもうこれまでも申し上げておりましたように、女性職員数に多いに対して、管理職員等への登用割合が低いというような問題がありまして、いずれもやっぱり適材適所その能力を最大限活用していただけるような人事配置を進めないといけない。ただまあこれまではやはりご結婚妊娠等に伴って途中でリタイアされるというような方々が数多くいらっしゃったということもあって、なかなか思うような人材配置ができなかったんでありますが、具体的に申しますと課長級では従前14名だったのを16名、課長補佐級は77名でありましたものを81名、そして係長級が257名でありましたのを260名、それぞれ増やしました。そしてまた先ほど申し上げましたように現場で活躍をしていただいた女性の皆様方も本庁を含めて体験をしていただき、さまざまな業務に経験を気づいていただいて、安心して活躍していただけるようにというような配慮、思いを込めて人事同等を行ったところであります。新聞の理事丸です。文化観光国際部を府に格上げするということですが、これの狙いを改めて教えてください。これまでは部内局としておりまして、文化観光物産を主に、担う部局として設けてまいりました。その中で通常の国際化というのは企画振興部に残して、アジア国際戦略を担当する部局をこの文化観光物産局で所管しておりました。それで国際の業務が2つに分かれるということもありまして、これを一本化しようということで取り組んでまいりましたけれども、それで問題がなさそうだということもありまして、この国際にかかる業務、これを新たな部局に一括して担わせると、そして2つの課も1つの課に再編統合をいたしました。そういうことで文化観光国際部として単独の部局を設けて積極的に取り組んでいくことといたしました。所管の業務の範囲は特段変わっておりません。
関連してですか、ABC さんと、まあ、世界遺産とか、そういったものも、その今回の国際部新設にあたっての、要は設置の狙いというか、あられるかと思うんですが、改めてその狙い、部に格上げてじゃないですけど、部を新設するわけですよね、その新設までこう思い立った狙いというか、そのあたりを改めて聞きたいです。これまではその、いわゆる企画振興部と、関連が深い分があってお互いに連携しながらそれぞれ所掌の事務を取り組んでいこうという考え方で来ました。したがって総合的な体制としては企画振興部の中で、部内局みたいな形で設けましたけれども、これをよくよりそのスピード感を持ってさまざまな政策に取り組んでいく、したがって部長の判断のもとに直ちにさまざまな政策展開が可能になるようにという思いを込めたところであります。世界遺産登録についてもいよいよ正念場を迎えておりますので、しっかり着実に成果に結びつけていかなければいけないと思っております。他にご質問はございませんでしょうか。内容ですので、以上をもちまして人事異動につきましての記者会見を終了させていただきます。失礼いたします。